心の箱で書いた、それがこれから話すチープなものの奥さ、ずっと言えない言葉があった、壊せない壁があったんだ、ずっとさ。ふっと香り出す朝の匂いが、どうしようもなく憎らしくて、部屋の隅で膝を抱えて震えていた。太陽なんていらないから、開けないでいて、その手を伸ばして、誰かに届くように僕だって君と同じ特別な様。